我は別記道節様の一人娘にして7つの年に橘城主となった銀千代じゃ。我が城主となった時に父上から受け継いだ橘家の家宝の一つが義満の担当でござります。國寶短刀銘吉光是在鐮倉時代中期由京都宿田口的刀匠吉光鍛造的。吉光在江戶時代與正宗向義弘聘稱為天下三匠，尤其是作為鍛造短刀的高手而聞名。該作品的特點在於其融合了鐮倉時代特有的力量感和優美的造型。微微向納彎曲的高雅外形，即使經歷了漫長的歲月，依舊毫無缺損，光亮如新。短刀表面在鍛打時產生的紋路，看起來像細密的木板紋理，凸顯了鍛造的精細程度和鋼材品質的精良。刀身與刀紋的對比之美也值得一提，其光澤使人忘記它是鐵製的。這把名刀在現存的吉光打造的短刀中被評為最高傑作。この短刀は1334年博多湾を望む橘山に城を築いた橘貞俊様が足利尊氏様より拝領した橘家の家宝なのでござります。建武3年北朝方についた貞俊様は足利尊氏様の暗殺を企てた敵将結城親光を命と引き換えに討ち取ったのでござります。その軍功への褒美として尊氏様より賜ったのがこの義満の担當でござりました。這件事被視為值得傳頌後世的家族榮譽。這把刀後來被近代大名立花家族所繼承，並於1953年被指定為國寶。這把短刀不僅展示了名匠吉光傑出卓越的巔峰技藝，同時作為體現武家文化精髓的珍貴文物，至今仍吸引着中人的目光。